Doğru düşünüyorum. Sen ta yapan ta. São engraçados, não bem tão engraçados. Muito engraçado, só vamos falar tudo. Paano patayin yung visit na yun? Thank you.
騙されてるのか。侍が境砦で助けてくれた。こんな日が来るとはな。槍川の陣か。人暴れしてきたそうだね。手下が生きて戻って境取りでも手に入った。ようやく大鷹を相手に渡り合える。行き先はつかめたか。まだだ。でもいいことを知った。留守の間、大鷹が樹脂に開けた文を手に入れた。ある侍を生け捕りにしたいようだ。名はあったか。いや、でも誰のことかは見透かせる。わからないのは、なぜ大鷹はあんたを生かした。対馬の子細を聞きたいのか、見せしめにしたいのか、当人に聞け。隠してることがあるようだね。不可、陣、大鷹は見つからずじまいだったが、猛虎の石膏に出会わせたんだ。奴らこっちに向かってた。崖には猛虎が大勢いるぞ。隠れ家には見つからずに入ったが、遅からずここが見つかっちまう。復讐であろう。我らは戦船を沈め、クンビシを切り伏せたからな。船で逃げるしかない。二度と故郷を取り戻せなくなるぞ。死ねってことか。奴らを集落から離し、陸で戦おう。多勢に無勢だ。侍との戦では地の利を生かしたはず。不意打ちはどうだ。俺たちがよく知ってる地で。木田浦の村。策は。天蔵、皆を集めな。すぐに立つ。幾人か先に行かせた。猛虎を木田フレに釣り出してくれる。不意打ちの備えも進んでる。ぬるぬるのはどうする。もぬけの殻さ。人斬りが滅ぼしたからね。父は民を撫で斬りにしておった。己はただ見ているだけであった。やぐれだ。この地を見渡そう。猛虎はここに釣り出される。だけどどこから来るかわからない。見込みのある地に人を置き、我らは馬上で控えよう。伸びを止める手立てだな。待ち受けて撃つ。人を置くにしても広すぎる。どこがいいんだろうね。父のように罪なき民を殺すつもりのようだな。林だ。あそこに巣に忍ばせよう。戦船が奪った。のろし術が使えそうだな。猛虎を見た刹那に打ち上げさせた。いいフェーズになるね。あばらやと蔵に人を隠せるか。村の者が隠れた場所。おののき叫びながら。猛虎は近寄らなかったか。騎兵で杖の脇をつき、腕ずくで寄らせる。あそこはどうする。この村の者は己の父を見た刹那に死ぬ定めを悟ったはずだ。村人が退却した地。おい、今何と言った。いや、兵が不利になればあそこに退却だ。ありもので補っておいた方がいいね。おのおのを配置へ。我らは後方だ。己の父はこの地で恐怖をまき散らした。己が防いだはずの恐怖を。配置へ急ぎな。猛虎を見たら合図を。ここの村人が退却した時見てたな。あの鬼のような仕打ちも。あれが鬼だと。丸腰の村人が残らず殺されたんだぞ。兵を隠しておったからだ。無実の連中もな。奴らに戦の作法などなかった。不意打ちや罠で大勢を殺し、寝首までかいたのだ。だからどうした。身を守ったまでだ。この村の出の友がいた。あの戦で首を切り落とされて、探し当てるのに7日と7番かかった。辛かったであろうな。どの口が
友の首を探し回る辛さ、分かるわけがない。酒井が何人殺したかは知ってんのか。あまただ。俺が止めるべきだったが止めなかった。だから他のやつが止めた。俺の目の前で助けられたはず。なのに、なのに来たぞ。馬に乗れ。来ました、やつら。敵だ。わあ。天蔵、ジン、続け、一息に行くぞ。不利になったらここに戻ってくるんだ。小勢は残って守る手はずだ。父を殺した者と共に戦う。父は悲しむぞ。終わったぞ。楽な相手だなあ、ジン。幸先は良い。合図、猛虎が来てるんだ。よし、馬に乗れ。ああ、昔を思い出すね。スカは楽しんでおる。かように侍を殺したのである。猛虎をもてなしてやるぞ。早くだろう、荷車に乗せときました。よくやった。見ろ、来たぞ。春を狙え。Let's go!
全て倒した。今のところ滞りない。あのありさまは忘れられない。人の生き地で土が赤に染まっておったのか。さあ刮目してみよう。酒井忠の所業を、人斬りの戸川。黙れ。今度は西からだよ。いつまで続くんだ。行くぞ。大事ないか。ああ急ぐぞ。後ろの守りは整ったか。今少しかかるはず。ここで猛虎をとどめねばならん。ここを任せた奴らもどこに消えた。不意打ちか。調べてみるぞ。猛虎に捕まったのか。下がれ。俺が忍び込み、奴らの隙をつけ。チンハルゴ。要注意しましょう。ザ。チンハルゴ。もうこの騎兵が来るぞ。逃がしてやる。ありがとうございます。恐ろしかった。また合図。四方からだ。大高族が動いた。数が多すぎる。勝負にならぬ。ここまでか。お主ら馬に乗れ。矢倉まで引け。そこで迎える。ジン、先駆けろ。下がれ。一度引く。俺たちの仲間だ。猛虎に追われてるんだ。助けるぞ。負けるんじゃない。
お前は死ぬのが衆生のためだ。幻だろう。大鷹の毒だ。もう一度唱えてみろ。その首切り落とす。やれよ。この土は人の血を好む。父上様が吸わせたからな。救おうとなされたのだ。父上のことをなぜ黙っておった。俺をたばかったな。騙してたわけじゃない。酒井忠は敵だったが、あんたと。なぜかようなボンプが父を返した。知らねえよ。うんだ。酒井は何人も切ってぶっ倒れた。足を折ったんだろうな。俺はとどめを刺しただけだ。俺さっさと殺せ。いやまだだ。父上を戦場谷に誘い入れたのだったな。同じ手を大鷹に使う。俺たちだけじゃ無理だ。深と話せ。谷で落ち合うぞ。あんたの素性を隠しきれない。なあ、分かってんのか。構わん。すべて明かせ。俺の名も息のため戦うことも。父上とは違うことも。さなくば己を斬っていた。Hindi ko alam paipatikot na yung busy. So, my... Defeat the eagle, dito kusin.
Wow, stigmante, no. Nice, no?